し踏ん張れるかどうか、野崎に対して外側、これはスタンドに入りそう、ファルボールです。今捨てて取りに行きましたが取れませんでした。ロサリオがうんうんと今のファルボールうなずいています。ベンチ前ではヒースがキャッチボール。キャッチャー黒豆、ツーストライクです。キャッチャー止めています。今シーズンはベイスターズは9月下旬から14連戦が予定されています。というのも実試合ここまで予選中止のゲームがあります。横浜スタジアムで中止のゲームというのが5試合あります。その他神宮、東野のゲームはもう消化済み、あと長野のゲームも中止になりました。甲子園でも2試合流しています。外側右中間です。前に来ていましたよ、前に来ていましたよ、取れない、しかし取れません。菊池ホームイン、ロサリオ三塁を回ってくるのかな、エッジボールタイムリースリーベースヒットです。さらに追加点、カープ6点目。ロサリオのスリーベースヒットです。6対0と変わっています。このバッティング内野が前に来ていました。石川が懸命に回送ダイブしたんですが、このグラブの先でした。前進守備をしていた外野のその頭上を越えるロサリオスリーベースヒット、6点目が入っています。そして木村途中出場、前の打席はツーベースを打っています。この回に1点を追加しています。なおも追加点のチャンス、ツーアウトランナー三塁、ボールワンです。試合型打ち取った内野フライだ。バルビルス前に来る、どっちが取るの、バルビルスがボールを掴んでいます。3アウトです。ランナーは残塁、しかしこの回ロサリオタイムリーヒットが生まれています。カープ1点追加、6対0とリードを広げています。ハマスタベイビアガーデンでお楽しみいただいている皆さん、 DeNA ベイスターズファンの皆さん、まだ回は3回残っています。まだまだ応援できますよね。ありがとうございます。さあ少し聞こえますか、球場内は DeNA ベイスターズのラッキーセブン、スタージェットが回って熱き星たちをで、みんな選手にパワーを送っていきます。ハマスタベイビアガーデンもみんなでここから中のスタンドにグラウンドにパワーを送っていきませんか、いかがですか。ハンドと同じ盛り上げにするためにこのメンバーも来てくれました。皆さん一緒に盛り上がっていきましょう。球団か熱き星たちよ。Oh, oh, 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 oh
ザ・ベイビアガーデンからもみんなでカバーを送りました。この後は横浜 DeNA ベイスターズの7回裏の攻撃に入ります。まだまだ諦めず一緒に応援していきましょう。依然として9位になります。キースブランコ第2打席センターへのヒットを打っています。ご覧のように赤松が守りに入っています。レフト赤松打ち上げたバックオーバー。今腰は大丈夫でしょうか。ブランコ今ファウルを打った後腰のあたりを押さえています。こちらが今日先発の佐野、4回を投げて5失点で降板しています。77球でした。フォアボール、デッドボールが3つだった佐野、今日初白星をかけてのマウンドでしたが結果は出ませんでした。追い込んでまっすぐな148キロ、草野とヒースでゲームが始まりました。ここまでカープ先発のヒースは無失点で来ています。6対0カープ6点リード。ロサリオが今日はタイムリー2本を放っています。外側ボールが沈んでいます。ブランコ三振です。7月途中でチームに加わりましたこのヒース挟んでます。三振、このボールを持ってます。シーズン途中加入でこのヒース、年俸はおそらく